1分でアドゥ効果音みたいな。勉強で1日何店舗か視察で回ったことあるんですけど、お店をもう最初の印象で今日行ったお店の名前もあそこしか出ない。もう最初のアドゥン、最初のアドゥーン。アドゥーンは大丈夫なの？最初の1分でアドゥーン。効果音みたいな。カエル殴った時みたいな。アドゥーン。本当にここにいたいって思えるのが一番最初の挨拶とか、そうテンション感でこっちも一緒に入り込めるなっていうのがあるんで。そうか、はい、どれだけその世界観に引きずり込めるかっていうね、1分間で。